なんか点火時期があれか。なんか点火時期か。でもこの圧縮おかしいよな。確実音がおかしいで、圧縮ない音のオイルはね、ボンっていったね。何番かがねえんじゃない。どっかがカチャカチャ言ってませんでした？カチャカチャ言ってた。うん、ぶったるんでんじゃないですか、チェーンか。とりあえずカバー開けて。チェーンのあれ。いいよー。チェーンですね。